センサーがおかしいのかなと思ってるんだけど、センサーが鳴って音が出ちゃってます。音が出てる。ついちゃった。さっきから何度もね、音がして反応して止まったりして、止まってる。なんかおかしい。いい加減にしてくんないかな。完全におかしいよこれ。まただよね。今止まってる、信号止まってます。どこもねチェックランプはついてないみたいだけど、走ったら止まりました。ただ止まってて、こんな感じで、動いてまた治りました。またです。何もなってません。チェックランプついてません。チェックランプがついてません。またこの画面が P の画面ですかね。光るテールランプ、この瞬間すぐ